こんにちは、隙間のリリーです。未来を読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はプアマナを取り上げてみました。この曲はイルムガード・ファードン・アルリーという女性ミュージシャンがマウ島ラハイナで家族と共に暮らした頃の、生活を思い起こしながら歌っている曲なんですけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。プアマナ・クーホメ・イラハイナ。私のお家であるプアマナはラハイナにあって、メナープアアラオナオナ、クーホメイアロハイヤ。そのラハイナにあった私の家は、ナープア、花々ですね。かぐわしいお花たちと共にあって、クーホメイアロハイヤ。そのクーホメはイアロハイヤ。愛されていてと。そんな内容なんですけれども、ここで文法的に注目していただきたいのは、イアロハイヤとですね。このアロハが名詞の意味であれば、ケアロハとなるところなんですけれども、ここには漢詞がありません。イアロハイヤ。このアロハは動詞なんですね。そして、アロハイヤ。このイヤは何々されていると。動詞を受け身にしてくれる、そんな言葉なんですけれども、なので、イアロハイヤで愛されている。何が愛されているかというと、その前にある空方面なんですね。では次、2番見てみたいと思います。空方面、一回うるおかに。空方面、私の大切なお家は、一回うるおかに。かにうっていうのがココナッツの木で、おかにうでココナッツの木のって意味ですけれども、ココナッツの木のかうる。茂みですね。ココナッツの木が茂っていて、その茂みの中にお家があるって感じなんですね。かなりココナッツの木が大きく育ってたんだなっていうことがわかるんですけれども、おかにう空キラキラ。そのおかにうココナッツの木は空キラキラ。立派にやっぱりこうそびえている感じだったんですね。こう見上げるようなココナッツの木だったみたいですね。ナペナペ周りへ穏やかにナペナペゆらゆらと揺れてる。何とも言えないのどかな感じがするプアマナなんですけれども、このプアマナという曲は私にとっては個人的に思い入れのある曲で、裏の教室に行くようになって最初に習ったのがこのプアマナだったんですね。なんですけれども、なんか自分のお家のことが歌われていて、なんかココナッツの木が揺れていて、そんなになんかこう心に響くものがその頃はなくて、早く次の曲がなりたいななんてことを思ってたんですけれども、それがもう20数年前のことなんですが、後になってどんな曲を習ってたのかなと思っていろいろ調べてみると、この曲を作ったイルムガード・ファードン・アルリーさんなんですけれども、彼女だけじゃなくって音楽ファミリーだったみたいで、兄弟がみんな大人になってミュージシャンとしてそれぞれ活躍するような、そんなご家族だったみたいなんですね。そして、子供たちが大きくなって育っていって、でプアマナにもプアマナと呼ばれていた両親と暮らしたお家も後に亡くなっていくわけですけれども、時々その兄弟で集まって音楽を楽しむ、音楽活動をするような、そんな音楽で結ばれた家族だったようです。そしてこの場に出てきた高く立派に育っているココナッツの木々、これっていうのは
子供たちがそれぞれに自分の木として一本ずつ植えていた木だったようなんで、家族のプアマナで育った子供たちを象徴している、子供たち自身でもあるようなココナッツの木なんですね。フラを習い出した頃はこの家族を歌ってるメレのことがいまいちピンとこなかったんですけれども、今になってこの良さがわかる。こんな風にメレやフラっていうのはしばらく踊ったら終わりっていうんじゃなくて、ずっと付き合っていくものなのかななんてことを思い起こさせてくれるのが、私にとってはこのプアマラだったりします。昔習って踊ることのないっていう曲も長くフラをやってるとあったりするんですけれども、こういう私自身の原点とも言えるメレは大切にしていきたいななんてことを思ったりします。メレを見た目のハワイ語